モリラ万象状態。モリラ万象状態だ。うん。どういう意味なんですか？もモリラ。もう無理う、だ。もう無理だ。もう、モリラ。神羅万象やって。と言って、神羅万象って言われても、神羅万象の意味がわからない二人でお送りしますんで。ちょっと待って、余計わからんくなりましたよ、調べたら。神羅万象とは、この世に存在するあらゆるものや現象、宇宙全体の全ての存在を意味する4文字熟語ですって。財布は財布が宇宙の存在だって言ってるってこと？どういうこと？どういうこと？例えば、この水は神羅万象だみたいな。そういうこと？この水は神羅万象だみたいな。ぜひ使ってみてね。